はドカンと一発ブー、レーは連発ブッブッブー、ミーはみんなでブー、ファーはファイトでブー、ソーは空耳ブー、ラーはラッパでブー、シーはシー。さあ歌いましょう、ドレミファソラシドソ。たくさんの方々が暴れてらっしゃいます。めっちゃハゲてるやん。ということでブルーホースでございます。本日もねバイオ楽しくやっていこうか、観光ツアーということでね、なんかしれっとこう来ちゃったんだけど、こんにちは、太ももプルプル。あれブルフ生きてらっしゃる。あれ奥の方にも一匹いなかったんだっけ。ギュイン、ギュイン。いるよね、いるよね、おはようございますだよね。あー、俺の愛人よくもやってくれたなーって、そんな顔してるんだけど、顔をパッチングえ。君が生きていることはまだわかる。どうしゅ。え、どうしゅ。だよね。だよね。だら、だよね。え、こっちは、いるようでいないようでいないようでいる。いないんか、ちょっと待って、なんかあるんかい。アサウトライフォー。ライフォー、ライフォー、チュッチュルチュチュチュッチュ。拾って、振り返って、合体できるのがなかった。残念でした。EFP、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 Come on, baby, EFP。いやー、二人がここでね、何をしてたのかって、ちなみにここなんて部屋？ちょっと待ってね。まあ、理念室。理念室って結局何なんだって話だよね。なんかまあいろいろとね、こう、清潔なタオル等々が置かれていて、そこからあのタオルをいっぱい取ってね、なんかラジバンダリいろいろしたりとかするんだろうけどな。ちょっと待ってね。うわー！ディーン。これ来るのかな？開けてきたー！ちょっと待って、ちょ、開けてきたー！嘘やん！マジで！首切られた位置からめっちゃ移動してる！そこじゃねえよ。うーしょやん！全然安心安全をお届けする観光ツアーできてないね。うわー、バレ散らかしてたな。そうかそうか。わかったわかった。了解。復習タイムです！おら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 、図に乗るな、図が高いぞ、控えろ、ハゲた、ハゲちゃう。で、そんなことはどうでも、マジかよ、まさかやられるとは思ってなかったな。そっかそっか、そっかそっかのー。あ、違うよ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 、やばいよ、やばいよ、やばい、やばい、やばいよ。うぃー、2匹とも、なんだなんだ、爆発物陳列剤には弱いんじゃねえかよ。ザーコザーコ。なんでやられたんだ？ここで本当に何があったんだってくらい、なんかもう、お乳べっとりって感じだよね。お乳べっとりはなんかちょっとエロいな。で、こっちポイッとやって組み合わせ、ボイスドライク。ちょ、あん、食らってる。あ、そうか、食ら、あ、え？あれ？一発食らされたんだっけ？一発目も、本当に血がべっとりだな。えぐ！でもさ、こんなにさ、血が、お乳べっとりなのにさ、待って、ペットショップでも開いてたのかな？なんのこっちゃかよ。テレビち、こんな縦長のテレビとかあんの？で、車椅子があって、無造作すぎるだろ。死体どこ行ったのよ。あれか、殺されて全部死体ゾンビとか歩いて、ハンターとゾンビが食い合うとかっていうことはあり得るのかな？パチョン。で、こっち開けると、いる？向こうから走ってきたりしない？あ、だよね、来たよね、来たよね。来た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 来いやー、なんとかここ戻っていってね、やるべきことをね、終わらしておきたいところ出すよね。で、入っていこうと思ったら、たくさんのパリーンピーポー。パリピーポー、パリピーポー。待って、パリピーポー。パリピ、パリピ。ちょっと、団体さんご一行いらっしゃいませ。でん、でん、
ディンディンドゥラシドドシラソファミレドミミ。おう、いいね。あれ、あと一匹なんか引っかかってたやつがいたけど。ほら、おいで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 、コアラ。違うんで、パンダなんで。で、こっち行って、ちなみにこいつらこういう状態になっちまったらドア開けれるのかな？ここでネメ、え？ちなみにここでネ、ね、ネメってたのかな？どうなんだろう？あ、でも全然ドア開かないけど。うえい、ちょっと苦手な人にとってはエグゼクティブかもしれない。あれ？全然来ないな。でも開けた瞬間、あ、玉手箱びっくりみたいな感じでいそうな気がするけどな。装備外さないよ。で、え？こっちから覗いたら。めっちゃカッチカチやん。そこで寝て、え？こいつはどっちだ？この手前のやつはどっちだ？めっちゃこっち見てるし。早く来ないかなーって待ち伏せ。ちょっと待って。飲み物飲む。自由な実況ですよ、ほんと。ね。年末を迎えかけているこの世の中でさ。12月は楽しいよ。だってもう終わりなんだ。動き始めたまーい。レボリューション。明日を満たす。ことさー。てるててるてて。だるまさんが転んだでもやってんのかな？ねえ。全く動かないもんね。ギュイン。ギュイン。ギュイン、ギュイン。グエー。あっちはうごめいてるな。ピン、ピン、ピン、ピン。あ、ほんまに伝わった。ピン、ピン、ピン、ピン。言ってた。ピン、ピン、ピン、ピン。両足ちぎれてるもんな。あれ、生きてる？生きてないよ。さすがに、さすがにだよね。さすがに！どっかのコースで考えてる。カニカニ、ズワイガニ、エビガニ、ベニズワイガニ。あれ？これの壊し方がわかんなかった。これは開けれない。オッケー。じゃあ戻り戻り、ビーピッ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 。ジュワン。信じてくれ。俺は何もやってないんだよ。なぜ博士のオフィスに。で、これを。出ます。軍事関係の書類があったのか知りたいだけ。出たのに音声が聞こえてくる。ナサニエルバード。ナサニエルバードだぞ。まさにまさに煮えたぎったバード。あ、これで終わりか。だだだだだだだ。あ、撃てなくなっちゃう。優しい。撃ってあげたらいいのに。どうせもう意味ないんだからさ。こんな時代にこんな薄いノートパソコンってあるんだ。98年だぜ。98年にこのノートパソコンあんの？ここのデスクトップパソコンだったらまだわかるけどさ。飲みすぎだぜ。ねえ。飲みすぎだぜ、ほんとに。なんかあれでシャットダウンするときに、チャラララン、つって、終わるやつ。はい。バード博士。バード博士！何があったんですか？バードは死んだ。まあ、撃たれてる、ちょっと、はしゃぎすぎたってやつだよね。マジかよ。いやー、お目目ばっくりいっちゃってるね。こいつはでもあれだよね。単に撃たれただけで感染はしてないから、ゾンちゃんになることはまずないっていうところですね。じゃあ、ピピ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 。オッケー。ワクチン開発主任、ナサニエル・バードだ。9月29日。主任なんだね。こんな偉そうに言ってるけど。私には時間がない。主任レベルか。俺より下じゃん。これから私が話すことによって全ては白日のもとにさらされ、いやもうね、私の名誉が年末にかけて、ね、少しでも回復されることを願う。今の会社に1月から入社してさ、年末にかけて俺どえらいこと起こってるから、もう本当に社内的に全て生物兵器である T ウイルスの漏洩にある。一躍有名人になれたという喜びをかみしめながら、来年の昇給につながることを願いつつ、私は頑張るよ。開発を私に依頼した。彼らもこの町から脱出、生き残るために必死だからね。俺もこの人生を生き抜くのに必死に頑張ろうと思います。だが上層部の連中は保身のため処分しようとしている。保身のために処分しようとしている。何をかな。まあね、いろいろとね、知れ渡ったらまずいこととかあるよね。9月くらいにさ、ジョニーズのさね、いろいろあったもんね。ジョニーズとかさ、それから8月末くらいにさ、車を売るならとかさ、さてさて、まあいろいろとね、ほらなんだっけ、なんかあの損保の関係もさ、損害保険の方のやつとかもさ、いろいろ打ち切ったりとかいろいろあったけどね。
お腹ペチペチしながら、あっち。ブルーラックパパイシン。すごいな。パソコン、まあでも俺もやっちゃったことあるな。うん、わかる。ここに。でもね、なんかね、感情に任せて何か物に当たった時って、大概ね、意外と大事なものを殴ってしまったりとかっていうケースが多いから、後でね、割と後悔することが多しだったりするんだよね。で、あ、撃てないわ。あら、ワクチン見つけた。今もそっち向かってます。気をつけろ。バイタルのあれなのかな。ピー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 。マシオさんには見てないのか。無事にたどり着けたら、ま、あの、たどり着けなかったとしたらもうしょうがない。その時は黒丸焦げた先輩が悪かったっていうことにしておこうかー。うちょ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 。ふっ！あれ？あれ？今なんかパンチしなかった？普通に、ただタックルしただけだ。タックル、タックル、ふっ！ふっ！あぶれあぶれあぶれ。今のあれだよ。狩られるワールドだよ。狩られるワールド。やばい、危な。このビッグモニターで、患者さんのあれを呼ぶって。なんか、やっぱり、こう、プライバシーのこともあるからさ、最近お名前で呼ばないでさ、ナンバーで呼んだりとかっていうケースもあったりとかするよね。特に不妊治療とかに関してはさ、その何番の方みたいなんで呼ばないと、やっぱりね、結構そのセンシティブな問題だったりするからさ、うん。ね。ここで拾うべきものは特に大丈夫かな？もう拾ってるかな？これをね、ま、いろいろとガッチャンガッチャンやってね、もう中から、じゃあ中から外から侵入できないとかしてるからね。うん。ということで、お邪魔しまっちやおわんにや。で、いらないのは、でもこれって預けてさ、ガッチャンコできるのかな？で、ガッチャンコできそうだな。じゃあ、ちょっと待ってね。これ食っとくか。いただきます。使えない。んーで、これ、じゃあ、調べてもないですね。で、これ預けーの、預けーの。まあ、これも預けとくか。このくらいあれば十分だよね。よし、オッケー。で、車を売るなら、どれ？こいつ？と思ったけど、HH お注射タイム！あ、プチュプチュ。これやばいよね。唾液プッだもん。しかもそっちに吐くのかよ。顔にペチンって当たって、うんって。ジロの壁行こうぜ。うん？割と脇汗すごそう。ね、なんかね、性癖で脇が好きだって人だったりするけどね。うん、確かに綺麗な脇を見たら興奮しないのも。興奮するのもなんか、すごいおっぱいの形。ほんと、何カップあるんだろうな。少なくとも、ワンピースの初期の頃に出てくる波にあるよね。波くらいありそうなボリューム感はあるけど。ラクーンシティに拡散するウイルス封じ込めは、無理よ。そんなこと言わないでさ、もっと楽しもうぜ。未感染だと判断するっていうのね。これが、だからどうやって感染するのかっていうのが一般市民にとってはまだ分かってない状況だったんですからね。政府が気にすると思うか。例えばじゃあね、いやつらが来た、僕が昔住んでた吹田市から脱出するのに1日かかるかって言ったらさ、この状況だったとしてもやっぱりね、まあなんとか1日でどうにかしなさいよっていう話になってくると思うからね。ということで、オープンセーブ、やつらの侵入経路を断つ。窓のシャッターを下ろすぞ。どうやってやるんだ。やっちまったな。病院のセキュリティシステムに侵入する。ああ。それまで持ちこたえてくれ。黒丸焦げ茶パート2がさ、引き連れてきたってことだよね、これね。ど迷惑だ。さあ、来い。パリーン。で、こっちは、おらおら。おら、はげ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 。女を頂戴しなさい。よいしょと、ビヨン。お、なんか拾った。ああ、これか。オッケーオッケー。向こうからも、入って、まだ入ってこないね。来た。外からのなんかすごい、エフェクトが、もう、画像がアラアラのズンで出るけど。よいしょ、オッケー。で、よいしょ、立ち上がれ、ガンダム。オッケー、頭ぶっちゅん、ぶちゅぶちゅ、頭ぶっちゅん、こっちから来るよ。出てこないの、はーい、はい。あ、違うの。お乳は出てたけど、あれ来ない、うん、全然、いないけどな。おー、いた。はい、これで OK でしょう。おそらく大丈夫。おー、誰の許可を得てこの中に入ってきているのかね。金だ。
おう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 おビリビリタイムビリビリビリ電気ショック全身に快感が走るぜうーん気持ちいいでどこあえじゃあどうしたいたのかあお入ったねダメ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 先手必勝おお最後の抵抗最後の抵抗部屋やったなんかなんかワカメみたいな乗り方してるあ力持ってるやばい力持ってる発射発射準備オーライ発射準備オーライ発発でなんとかなるでしょうオッケーこっち立ち上がってこないこっちからは侵入窓を一生懸命ガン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 やってるけどなでいつになったら窓からあちょあちょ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 これをとっさに変えなきゃいけないっていうのが大変なんだよね意外とねダダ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 こっちからもダダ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 オッケーでもう一個ああおいマジかブレーカーを探せブレーカーを探せあ違う違う違うブレイカーブレイカーブレイカーズ何年か前のてかだいぶ前のいたかこのテーマソングオッケーフォイヤー今更これを手に入れたところで何の意味もない気がするんだけどね上から親方上からあれ親方空からウイルスバスターがあれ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 しまんてくーんマカフィーチョキあれこれ上から落ちてくるんじゃなかったっけ落ちて来た落ちてきたーついてなかったっけおおいっぱいいるねーいっぱいいるねこっちからも来てるよねおおいっぱいいるなーいっぱいいるなーねちょっと待ってねちょっと待ってねこれはほいよいしょチュイーンおめめバッチリおめえら聞いてねえのかよなんだっけおお顔ばっくりクリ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 おびびおびびおびびびびびびびおびおびびびびびおびっこおびっこおびっこビジネスコンサルタント感情奉行キック奉行キック立ち上がれでいオッケーおらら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 らおらららららららオッケーまだ入ってきてるねまだ入ってきてるねおらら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 出たよ出た出たほいあーあーやばいやばいやばい。引っかき傷。ディン。オッケー。もう焦げ、もう焦げ散らかしてるから入ってきてる。普通にせ。そしてお前シャッターを無視するんじゃないよ。この女に関してはあれだな。普通に今、自動販売機に入ろうとしてた。入ろうとしてた自動販売機にジュースが欲しがってる。お足をちぎりましょう。ドゥンドゥドゥン。どんどん行けるよ、ブンブンブン。はぁ、いっぱい入ってきたよ、助けてー。これちなみに、あっちに行かさなかったら、あれバリケードさ、破壊させなかったらなんとかなるのかな。ちょ、間違えた。あ、でも行ってんな。やっぱ普通に行ってんな。でーん。いっぱい飛んでった。いっぱい食べて、いっぱい喋れるのばだから。幸せだな。広島ドラゴンプライズの試合を応援で見に行ったときに、スリーポイントが決まればノーバーって言ってたのユニフォームにノーバーのねマークが思いっきり入ってるからね分かってるでもねね弾がいっぱいあるからもうなんならこいつらを全員始末する方が私にとってはいいのかもしれないこれ確かね尽きるんだよドンちゃんがドンちゃんがいつかどこかで尽きてなくなってねなんていうか中に入ってきてあるのかなって思ってておお発狂発狂テラ発狂してやがるよいしょほいじゃあ仕方ないそろそろ時間もあることだしピピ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 ピさあ、おいでおいでとかも、下からによく見かね。ゾンビって床から生えるものだったんだね。初めて知らなかったなぁ。ゾンビは生えてくるもの。よし、ドリン、プルン。さあ、生えておいで。あー、
入っといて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 登らせる前登る前に落ち着けカウンターカウンターダダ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 ダはいタイムアップさようならドイデンデンデン都合よく入り口の方に落ちてってくれる、まあ、そういう仕掛け方をおそらくしてたのかもしれないけどねうんあーなんとかなりましたぜ旦那本当にもう大変だったべマジでありがとうございました、散々だけどとにかく終わった終わりはなんだっていいんすよよしじゃあ戻っていきましょうか戻りましょうでんバリケード戻すのが一番大変だったのかもしれないなタイレルがいるんだったらなんとかなるっしょってあれなんか髪の毛今日短くないどこ行くんだ。こんなんだったっけ。やることがある。やることってなんだ。美しく可愛いことには変わりがないんだけどさ。お前は政府に連絡してくれ。ワクチンを見つけたって時間を稼げ。チルがねえな。まあアシュリーとシックスのシェリーとあとねシェバアローマも最強だったりするけどね。RE5 になった時のシェバアローマの格好が一体果たしてどうなるかっていうのがね。さあここで再び FPS の時間でございます。え、本当に？うん。おはようございまーす。さあ、物語もいよいよ終盤戦に来てるっていうところですね。果たして一体どうなるのかっていうところがマジで楽しみであるんだけどな。重要かった。あ、こんなに迫ってきて。キャーエッチ、スケッチ、ツータッチ、スリータッチ、フォーアウト、イェーイフォーアウト？フォーアウトは野球のルールにない。やばい、俺の中の獣が目覚めちゃう。フォローしてくれ、サモナイト。お前のことを、おっぱいからかじってしまう。好きなんだ、もっちもちが。頼むー。いやー、あ、来ない。やっぱり、茂みからいっちゃいまーす。イエーイ。これなかなか怖いよね。あ、おはようございます。あれ、なんかすっごい肌色綺麗になってる？そっか、ワクチンのおかげなのか。ここはどこ？そうだね。ここはどこ？私は誰？何が起きてる？親方はどこ？ね。あ。あ、誰かが私のことを注射したのね。キャー！ラクエンシティは数時間後にミサイルにより爆破された。そうか。あれからだからほぼ1日とは言わないけど半日くらい寝ちゃってたってところかもしれないですね。10月1日。そんなに経ってるの？嘘でしょ。まあ仕方ないよね。まあ、やられて生きてるだけね。まだやっぱり運が良かったと思うしかなかんべってところだからね。ということで、いやーさあ戻ってまいりました。すーごいことになってんな。一旦預けて、またボス戦になった時にね、こいつらはね、遠慮なく使っていこうかなというふうに思いますので、あと。あれチェンちゃんどこやチェンソーチェンソーチェンソーギュイーンって切っていかなくてあ、違う、チェンちゃんはそうか、もういらないのかキーピックだけでいいのかキーピック2つ使ってくかいらないっちゅうはい、じゃあね、ここを先出たらね、あれが始まっちゃいますのおーとかファーストモアだよオッケーよし、じゃあ一旦こちらは預けておいてはい、じゃあ今日もね、最後まで観光ツアーお付き合いいただきましてどうもありがとうございました。またね、次回パートでお会いできたら幸いでございます。ではお疲れ様でした。チャンネル登録もよろしく。またね。バイバイ。